はい、本日はですね、こちらのノースフェイスのシールを購入したので紹介していきたいなというふうに思います。で、このノースフェイスのシールがですね、今一応ここに、10種類あるんですけども、まあ、この10種類を紹介はしていきたいなというふうに思うので、今日の流れとしてはまずこれを紹介一つずつしていって、でその次に実際こういう例えばカンカンとかに貼っていって、まあ、どんな感じになるかっていうか、まあ、小物とかに貼っていきたいなというふうに思うので、まあ、そんな動画というふうになっております。ということで、まあ、まずは一個一個紹介して見ていきたいなというふうに思うんですけども、まあ何からにしようかな。まずこれですね、一番ド定番のこれ、ちょっとライトでテカってるかなわからないんですけど、ノースフェイスって書いてるこの白の、シールになってるんですけど、これはよくキャンプとか行ったら SUV の後ろの窓のところに貼ってたりすると思うんですよ。ノースフェイス書いてて、まあジープとかの後ろに貼ってたりとか、あとランクルっていう車の後ろに貼ってたりとかすると思うんですけど、まあこれちょっとかっこいい感じですね。渋い感じになってて、まあこういうよく見かけるシールですねっていう感じで、で次がそれの黒バージョンですね。黒バージョンでノースフェイスって入ってるんですけど、まあこれ結構白の壁なんかには映えると思うんですけど、それ以外の使う用途がちょっと僕にはわからないんですけど、まあこんなんがあったりだとか、で次はこれ可愛いですよね。ペンギンのノースフェイス。これ水色と赤と、赤っていうかオレンジと白と黒が入ってるので、これ結構合わせやすいと思うんですけど、まあ、こんなシールがあったりとか、次は、これは山ですね。多分、ノースフェイスの、ノースフェイスってなんか3つの山があるんですよね。知らないですけど、三大なんとかっていう山があったと思うんですけど、そこの山のうちの1個なのか、ちょっとわからないんですけども、まあそんな山が入ってるノースフェイスのシールがあって、そうですね、それ以外のものか。で次がこれが、これクライミングのやつなんかな、わからないですけど、キープカルム&クランブノーオンって書いてますね。はい、これ後ろから見たらノーに見えるんですけどね、こういうヘルメット書いてあるから、まあ、多分なんかクライミングとかそんなんでしょうね。で次、これ僕個人的に一番好きなんですけど、黄色でノースフェイスって書いてあって、結構これ使い勝手良さそう。黄色と黒って何にでも合うじゃないですか。これは結構使えるんちゃうかなと思ってて、で次はこれパイレーツオブカリビアン的な感じで1966って書いてあるんですけど、多分1966年にノースフェイスが始まったからその1966があって、なんでパイレーツオブカリビアン的なこのなんか掘るやつがあるんかわからないんですけど、それは一応ついてて、次がこれアメリカの雑貨屋さんとかにありそうなんですけど、赤のシールでノースフェイス書いてあって、下に、適当なこと言ったら赤なんですね。真ん中なんて書いてるのか分かりませんね。下はボーン・トゥ・ロームって書いてあるんですけど、なんかアメリカの雑貨屋さんとかにありそうな感じ で次がベースキャンプって書いてて、車のシールになってるんですけど、これもうそんなに気に入ってはないです。どこに貼るんやろうなみたいな。でこれ一番気に入ってないのは、こんなに言うべきじゃないかもしれないですけど、これですね、赤の、丸い感じでノースフェイスって入ってるんですけど、自体がなんか気に入らないんですけど、まあ、こんな感じのシールがあるっていう計10点ですね。10種類のシールが購入できたんですけど、実は他にもあと何種類かはあったんですけど、それも全部買おうと思って購入する予定ではいてたんですが、僕が購入した時にはもう売り切れてて、買えたのがこの10種類にはなってたんですけど、まあ、これを購入したんで小物とかに貼っていきたいなと思います。僕はあんま多分普段の生活ではあんまりシールを貼るような場所がないので、まあ今回は小物とかに貼っていきたいなと思うんですけど、まあ、この小物にこれを貼ることで、まあ、いかに映えるのか、そしていかに映えないのかっていうのを見ていきたいなと思うんですけど、まず1点目がですね、こういうカンカンあると思うんですけど、こういうカンカンやったら多分シールと相性いいでしょうということで、こんなん貼っていったりだとか、あとはこういう頑丈なケースがあるじゃないですか。こういうケースにもなんかシンプルなやつ合うかなと思ってこんなん貼ってみたりだとか、あとはこういうクーラーボックスですね。これいかにもセンスのない、まあセンスないって言ったら失礼ですけど、これドンキホーテで買った1900円かなんかで、もう普通にめちゃくちゃ安いクーラーボックスなんですけど、これがシールを貼ることでいかに蘇るんかっていうのを見たいので、これを貼っていきたいなと思います。では早速どれから貼ろうかな。なんかイメージできてるのはね、まずはこの大きいクーラーボックスにこの白のノースフェイスっていうシールを貼るかなと思って、なんかこれは絶対合うやろうなと思ってるんですけど、ちょっと貼っていきますね。シールとしてはこれ全部剥がすんかな、一回。あ、全部剥がすっぽいな。そうですね、これね全部剥がすっぽいです。こうやってピューってやったらもうこれごと取れちゃうので、もうこれを貼っていくみたいな。でどっちが前やったっけな、まあ左下ぐらいに貼るのが一番かっこいいでしょ、はい、という、ただのドンキホーテの、ドンキホーテのクーラーボックスがちょっとノースフェイスっぽい感じの雰囲気になって、ノースフェイスこんな
クーラーボックス出してへんでいう感じなんですけど、これ多分緑のクーラーボックスとかやったらなんかもっと入るでしょうね。青やからいかんせん、なんかあのあれやけど、ちょっとまあ僕海で使うから青にしたんですけど、まあ、他に合いそうやなと思うのがこのカンカンのこういうマットな緑っぽいやつと、これ黄色のノースフェイス、これ絶対合うやろうなと思ってて、これどこに貼ろうかな。やっぱそれはこの上ですよね。上に貼った方がいいやろうな。まあ今はこんな感じで何も貼ってないんですけど、これをノースウェイスのこの黄色のシールを貼っていきたいなと思います。こんな感じでペローンって剥がして、でこれをこんな感じで、かわいいですね。こんな感じで貼れて、まあ僕あんまりね小物とかがそんなに多くないので貼れる場所は限られてはいてるんですけども、まあ、ちょっと気になるのがこういうボコボコなところでも貼れるんかっていうのが気にはなるので、これちょっと一回シンプルなノースウェイス貼ってみましょうか。この黒のノースウェイスって書いてあるやつのシールをここに貼っていってみて貼れるんかっていうのを、でもデコボコやとやっぱ貼られへんのかっていうのをちょっと確認はしてみましょうか。向き合ってるかな、まあ、合ってなくてもいいか。あ、ちょっと貼りづらいな。ダメだなこれ。あ、ダメだなこれは。あ、これダメですね。多分浮いてくると思います。一応貼れたも貼れたんですけど、結構その隙間っていうか、あのボコボコしたところにはこれ向いてないですね。まあ、シールやから当たり前やろいう話なんですけど、これは全然ダメでした。だからこっちに貼り替えとくかな。こっちに貼り替えときます。まだこっちの方がマシですよね多分。で次はこのペンギンも使いたいんですよね。このペンギンをどこに使っていくかっていうことなんですけど、このガタガタのやつつける場所ないな。これちょっとダメですね。こういうやっぱボコボコしたやつはシールがつけれませんね。ちょっとこのマットな感じのやつにこのパイレーツオブカリビアン的なやつをちょっとつけたろうかな。そうか、あえて角っちょにつけたるか。うん、なんかダサかっこいい感じになってきましたね。ほんで他はやっぱ車とかやったらこうやってつけたって可愛いですよね。横っ側にこのカンカンを横っ側につけてあげるっていうちょっと変なこだわりをここで見せていって、綺麗に貼れるかは分かりませんが、ちょっとベースキャンプは見えんくなるけど、あーここあかん、まここダメですわ。まあいけるか。ちょっとボコってなってますけどね。こんな感じでちょっと車走らせてる的な感じにして、下にベースキャンプってあるんですが、これ4つボコボコなってるんですよ。だからここはちょっとボコってなっちゃったけど、まあいっか、まあこんなマジでしょ。であと何枚余ってんの、4枚余ってるのか。赤使いにくいな。赤どこで使おうかな。使いにくいな。あ、これまだ相性合いそうやな。これちょっと赤のやつ、なんかカフェシール、カフェシールをこの先の海賊の上に貼っとくことによってマイルドさが出てくるというか、ちょっとこう柔らかな印象になる。こう海賊じゃないんだよ、ここはカフェなんだよっていう印象にさせる。これどうですか。まあまあまあぼちぼちですね。そしてあと赤2つが、これどないして使おうかな。使い勝手が悪いなこの赤。ちょっとこれ斜めに貼ってクライミングを、登ってる雰囲気にさせる。あえて斜めに貼る。そして斜めに貼れるか、これはいけるのか、際どいのか、ギリいけたか、ギリいけたな、はい、ちょっとこんな感じで斜めに貼ってきました。これを斜めに貼る意味があるのか分かりませんが、まあこんなに自分しか見えへんから別にいいでしょう。ほんで次はこれ一番問題ですね。これどこに貼ったら落ち着くかな。日の丸だからね。まあちょっとこの辺貼っとくか。ちょっとこの一番気に入ってる組み合わせのどっかにこうバレんように貼ります。バレんようにって、これをこれピュッてやって、なんかちょっとこうヒューッとちょっと角っちょにつける感じで、これやったらまだいいですよね。こうパッと開けた時もこう黄色が見えるし、ちょっと赤は見えるけど半分しか見えてへんから、まあ、後ろから見たらこうやってちょっとだけ見えるんですけど、まあまあこれはバレへんやろというのと、あとクーラーボックス、これノースフェイスだけじゃちょっと寂しいから、ちょっとどっかつけようかな。これ可愛いですね。ここにポンってつけてあげて、でペンギンこの辺とかに貼ってあげるみたいな。見えてるんかな、見えてないんかな。そうか、ペンギンは上に貼ってあげる。うん、でもペンギン横の方が可愛いな。ペンギン横にしてこの辺にしてあげて、でノースフェイスを上にしてあげるっていう感じでいきましょう。このペンギンをこの辺に横に貼ってあげることによって、いかにもドン・キホーテらしさがなくなる。そしてこのノースフェイスの山シールを上に貼ってあげることによって海感をなくして、ここは山なんだよというアピールもしてあげれることになりますので、こうやっとくと、よしできた。こんな感じです。
じゃじゃん、上から見たらこんな感じで、まあ、前から見たらこんな感じで、後ろはこういう感じでペンギンがあるから、開けるとノースウェイスのシールが若干見えるけど、うん、まあまあぼちぼちでしょ。これがね確か1枚300円かななんかなんで、10枚買ったら3000円ぐらいしたんですけど、まあちょうどご紹介もできたしいいんちゃいますかね。まあ、シールなんかは結構簡単に外せそうなんで、外すと全然外せると思うんですけど、2回目以降は粘着力は多分ないので、ほんまやったら多分 Mac とかパソコンに貼ったらおしゃれやと思うんですけど、僕あんまり小物とかにごちゃごちゃ貼りたくないんで、まあ、こういうのは普段あんま開けないん で人にも見られへんし、まあ、シールぐらい貼っとっても別にええけど、人に見られるようなところにあんまシールごちゃごちゃベタベタ貼りたくないっていう僕のなんか変なこだわりがあるので、こんな感じで一応仕上がっております。これ海賊&カフェスタイルですよね。はい、ということなので、一応貼ったのはこういうカンカンとクーラーボックス。クーラーボックスはドンキなんですけど、これはアマゾンで買える箱っていうか、先日つい最近購入したもので紹介してるんですけど、また一応動画説明欄に下には貼っとくんですけど、そんなカンカンにこういうシールを購入したっていう感じで、シールを購入したところも一応楽天では購入したんですけど、それも同じように貼っときます。ちなみに僕のおすすめはやっぱり黄色のやつですね。黄色のノースフェイスにこれにこう万能ノースフェイスシール、もうこれやるだけでもう一気にあれこれノースフェイスのやつなんかなっていう雰囲気になりますよね。でこれがクーラーボックスがやっぱり青やからドンキ感がやっぱ出てるけど、これを緑とかちょっと深緑とかあと黒とかにしてあげることによって一気にノースフェイス感が出るので、多分ノースフェイスでこういうクーラーボックス買おうと思ったら2万とかすると思うんですけど、これやったらドンキ出てなんと2000円。で、ただ僕これ購入したもう 3,4 年前やから今売ってるかどうかは知らないですけど、ちょっと気分を変えるのにはこんなシールもいいんじゃないかなというふうに思います。はい、ということになってて、一つ注意点はやっぱこういうボコボコこうしたやつには貼れませんね。やっぱ平らなところじゃないと貼れないんで、それこそノートとかにも貼れると思いますし、こういうクーラーボックスなんかにも貼れるし、あとパソコンなんかにも貼れるし、机とかにも貼れるんですけど、今回はこういう小物に貼ってみたっていう感じになっているので、この辺でお別れしていきたいなというふうに思います。ということで、この状態で、お別れしていこうかなというふうに思いますので、本日はですねノースフェイスのシールを紹介してみたという動画になってます。また別動画でお会いしましょう。ありがとうございました。